上、兄上。殿、蜀の大軍勢がこちらに向けて進軍中です。皆さん、準備はよろしいですか？はい。蜀軍の猛攻から孫悟を守らなくては。医療へ向かい、劉備を引きつけましょう。何を召し上がりますか？またのお越しを。何を召し上がり、またのお越しを。陸遜など諸星上がりの若輩者、大都督という大任を果たせるか甚だ疑問です。現に蜀の猛攻を受けても動こうとせず、諸将からは不満の声も上がっている様子。足並みが揃わぬうちは進軍などできませぬ。皆が陸遜を信じるというなら話は別ですが。この血は欠かせぬ。必ず抑えてみせる。
私が防御に当たるとしよう。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの手だ。行くぞ。敵の痛いところをついておくか。狙うはあの手だ。行くぞ。敵が力及ばず、隙を守りきれないと情けない。隙を制し、飛行はより円滑に進むだろう。我らで陸戦殿のお役に立てて何よりだ。おりゃ、おりゃ、勝った。これで一安心だな。お見事です。私も見習わなければ。伝令、兵糧。ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともご贔屓に。ほう、存外戦況をよく見ているようだ。リクソンは信頼に足る男のようです。私の不明でした。これより諸将を率いて医療へ進軍します。大都督の指揮のもと一丸となって戦いますぞ。準備が整うまで時を稼ぐのだ。防備を固め、劉備を引きつけよう。軍長、よく説く。お前たちの無念は必ず晴す。孫悟の将兵は根絶やしにしてくれる。順調です。予定より早めに完了予定とのこと。おりゃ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 。ここは加勢しておくべきだ。友軍と合流する。続け。この戦い、腰を据えて挑む必要がある。救部隊を呼べ。長老の確保を怠るな。
申し上げます。兵糧庫より補給部隊が到着しました。よし、兵糧は確保できたな。忘れられないようにしてやる。みんな犠牲を上げよう。食を迎撃するのだ。父上と兄上の仇、ここで私が取ってみせる。兵器部隊前、おりゃ、おりゃ、おりゃ。孫悟め、まだ歩けるか。敵より増援を呼び、さらに攻め立てよう。五軍に士気が制圧されました。増援部隊の編成も困難とのこと。なんと士気が落ちただと。応援ばかりでなく態度を立たれるとは。反省しろ。あだ討ちも果たせないとは。一旦引き再起を図る。準備が整いました。よし、今こそ時は満ちた。リクソン、あとは頼んだぞ。はい、お任せください。さあリクソン、俺たちのグレンの闘志見せてやろう。敵将撃ち取ったぞ。軍を追撃します。この機に完膚なきまで叩きのめしましょう。石兵八陣は厚い岩盤の洞窟に作られたもの。内部にはほとんど光が入らないのです。明かりがなくてはとても攻略できません。陣内を照らす松明の燃料の質を上げなくては。その材料となる良質の油が武陵にあります。私をそこまで連れて行ってください。
職も今は我らに構っていられまい。この間に荒稼ぎさせてもらおう。こいつただ者じゃねえ。わ、悪かった。これをやるから許してくれ。なんとか武陵にたどり着けました。ありがとうございます。これで良質な油を探せます。赤兵八陣を破る松明を用意してみせますぞ。安心だな。あれ、逃げ遅れちゃったみたい。でも絶対みんなでショックに帰らないと。みんな無事でよかった。あとは私に任せて早く逃げよう。おかげで良質の油を入手できました。ありがとうございます。この油は京南地方でしか取れぬ珍しいもの。赤兵八陣のような場所も明るく照らせます。だが松明の燃料にするには加工が必要。西の果てにある集落に扱える工兵がいるとか。その工兵を探し出してください。そしてこの油を届けてほしいのです。おや、これは京南でしか取れぬ珍しい油。確かに扱えるものは少ないでしょう。ご協力したいところですが、明かりを灯すための素材が不足しています。その素材を集めてくれませんか。そうすればいい燃料を作ることができます。おや、これは京南でしか取れぬ珍しい油。確かに扱えるものは少ないでしょう。
ご協力したいところですが、明かりを。素材を集めてきてくれましたか。ずいぶん集められましたな。さすがさすが。これで石兵八陣をくまなく照らせましょう。この地はこの管技校が取ったぞ。石兵八陣は天然の岩窟を利用した要塞。突破には優秀な工作部隊が必要です。それには工具と工作兵が足りません。まず工具を北部の村落で調達してください。村長を訪ねていただければわかるはず。職軍も向かっておるようですからご注意を。阻むというのは食い止めてみる。それだ、覚悟や。神狩りの役目を果たして皆を守ろう。守っておくべきだと思う。敵将、討ち取ったぞ。今は引くしかない。敵はなぜこんな辺境の村に。
諸軍に駐屯され難儀しておりました。村を取り戻していただきお礼申し上げます。事情は学者殿から聞いております。こちらが特殊な技法で作られた工具です。工具を受け取ってきてくださいましたか。ありがとうございます。残るは優秀な工作兵ですな。こちらにも当てがございます。勝った。これで一安心だな。赤兵八陣攻略に必要な優秀な工作兵、こちらにも当てがございます。かつて五軍で活躍した老工作兵がおります。その者へ書状と工具を届けてください。その者に工作部隊を率いさせれば赤兵八陣攻略の大きな一手となるでしょう。話は承知しました。あやつの頼みなら引き受けましょう。じゃがこの工具では無理ですな。あの岩盤をうがてるだけの補強をしなければ。もし鉱石を持ってきていただければ、工具を補強し優秀な工作部隊を編成します。まさしくその鉱石、よくぞ取って戻られた。工作部隊の編成はすでに済んでおりますぞ。久々の大仕事、腕が鳴りますわい。よし、赤兵八陣工作部隊出陣じゃ。ここは
白星城へ撤退するための要所。五軍には見てもらわなきゃね。援護するぞ制裁。共に五軍の者どもを蹴散らそう。撤退は確保できないな。このままで私たちの志が。進みましょう。戦況を変えるにはあの地が必要だわ。進みましょう。戦況を変えるにはあの地が必要だわ。一撃の目標決定。俺たちで敵の要所を攻め立てる。敵を足止めする間に撤退を取ること。そうか、諸葛亮、みんな、すまぬ。私はこれより白帝城へと向かう。工作部隊が隠し通路を発見。陣の内部に繋がっているようです。敵、なんだ、石像か。紛らわしい。守る敵すべて倒せ。みんな、不明な私を逃がすため忘れられないようにしてやる。そなたたちの命、無駄にはせんと。私の不明ゆえに多くの者が倒れていった。彼らのために倒れるわけにはいかぬのだ。よくない。よし、攻略に向かいます。みんな、私に続いてください。
捕まえてやる。皆に足止めしてもらいながら、この始末とは。劉備は追い詰めました。これも皆さんの奮戦の賜物です。敵将討ち取ったぞ。食軍は撤退しました。私が前へ進もうと。殿。この孫悟を何としても。お守りきる。女性、こたびの戦、お前の策が頼りだ。この偽城は強風に弱い。補強しなければ急ごしらえを見破られる。しかし今はその素材が足りない。急ぎ集めてこなくては。よし、十分な数の素材が集まった。早速城壁の補強を始めるぞ。これで少々の風にも揺らぎはしないはずだ。城に芯が通ったな。これで敵が探りを入れてきても大丈夫だ。何を召し上がりますか？またのお越しを。あの城壁には必ず何か裏がある。五軍の動きを監視し、逐次報告しろ。五の将か、我々の動きを敵に知られるわけにはいかん。よし、ここで防御体制を取るのだ。ほっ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 。
将、討ち取ったぞ。あなたの部には乱れがない。悠々と流れる大河のごとくですね。諜報部隊は健在だ。わかった。これで一安心だな。敵の息の根を止めるわ。そう、一息に。敵襲、いつの間に。いかん、急ぎ迎撃せよ。そんなに死に急ぎたいのなら望みを叶えてあげる。忘れられないようにしてやる。そんなにここを覗かれたくない。抵抗されると予想を知りたくなる。おりゃ、ここで果てるわけにはいかない。あとのこと他の人に任せる。敵は我らの内調を探ろうとしておる様子。注意するようルホン殿にも伝えねばな。一安心だな。敵を探るには懐に飛び込むのが一番。モンゴルを倒し剣業に侵入しましょう。剣業を狙ってきたか。急ぎ北門を閉鎖し守備を固めよう。の抵抗が激しいようだ。増援を送るよう伝えてくれ。狙うはあの地だ。行くぞ。
必要なようですね。この私が美しく参りましょう。どうだ。これほど堅くなな守り、なんか気が臭いですね。もし隠していることでもあるのでは。敵の勢い、恐るべきものであったが、どうにか剣業の門を守り抜けた。どうにもならん。勝った。これで一安心だな。何を召し上がりますか？またのお越しを。帝邦が家計に必要な資材を求めてる。敵さんに見つからないように収集しないと。これだけ資材があれば十分かな。さあ、家計部隊を送りますか。勝った。これで一安心だな。調子で頑張んな。五軍の目が光陵に向いている。今が好機よ。術光を奪っちまえ。術光、光陵防衛の要所。して譲るわけにはいかぬ。皆を守るため私たちが頑張らなくてはね。さあ行きましょう。派手に動きすぎたか。満潮殿に叱られる前に引くわ。よし、術光を守り抜いたぞ。ここは光陵防衛の要になるはずだ。勝った。これで一安心だな。お見事です。私も見習わなければ。殿の指示通り家計部隊を編成しました。両党殿から資材も受け取って
準備は万全。早速陸路を取って進軍します。棟梁近くの橋まで護衛を頼みますね。貴様らは五の兵か。何をする気か知らんが、ここで排除する。連中に退けられるとは。よかった、急いで目的地へ向かおう。貴公らの動き、何か狙いがあると見た。その企みごと趙文猿が打ち果たさん。趙梁だ。俺たちの手に負える相手ではないぞ。忘れられないようにしてやる。地を制することが戦のコツよ。手前る敵と手を攻め、我らのものとするぞ。引かねばならぬか。我が武敵の企みすら止められぬとは。あの長領を退かせるとはお見事。それで無事目的地へたどり着けます。目標地点到達。棟梁に潜伏し家計の準備を進めます。敵将討ち取ったぞ。お見事です。私も見習わなければ。この砦が義の進行を支えているはず。落とせば大きな打撃を与えられるぞ。ながら見事な気迫。この徐孔明、全身全霊の武でお相手いたす。この砦に目をつけるはさすが宗主公が守る限り断じて渡さぬ。ありたけの闘志を燃やせ。行くぞ。突撃だ。忘れられないようにしてやる。敵の狙いはこの地と見た。彼女の拠点を守りきれぬと飛行だもん。自分の鉄壁の守りすら貫くか。敵の狙いはこの地と見た。者ども守備を固めよう。拙者の方は拠点すら守れぬか。己の未熟さをただ恥じるのみでござる。よし、敵の砦を制圧したぞ。近くにもう一つ兵器拠点があるらしい。そこへ義の指揮官が向かっているそうだ。よし、潰し、そいつも倒せば一石二鳥よ。勝った。これで一安心だな。その勇士に惚れ込みそうです。ああ、本当にすごすぎる。
兵がここに何の御用かしら。強引に攻め来るなんて感心できませんわね。私たちの兵士はご存じないのかしら。何か存分に教えて差し上げますわ。ここは我が君よりお預かりした重要な場所。あなた方に踏みにじらせはしませんわ。おりゃ、ほっ、捕まえてやる。これで一安心だな。お見事です。私も見習わなきゃ。敵を蹴散らせ。我らの進むぞ。食との戦で消耗している今が好機だ。反復常なき孫悟空、ここに打ち滅ぼせ。義の軍勢、これほどの規模とは。急ぎ迎撃の体勢を整えれば。長江の対岸に大層な城壁が築かれたが、下村、そんな時間が奴らにあったか。もっと近くで確認しないと。何時とも兵を南下させ様子を伺わせましょう。あんな見事な城壁を短期間で建てるなんて、この軍事力恐ろしいほどだな。あんなものすぐできるわけがない。城壁は何か怪しいぞ。敵の城壁を探りに行った者が戻ったぞ。特にこれといった情報もないようだな。怪しげなところはないのか。忘れられないようにしてやる。もう紛れもなく巨大な城壁だと。見ろよあの城壁を。国も揺るがない。これで頭を冷やしたもんだ。この軍事力恐るべしだな。慎重に進軍しなければなるまい。存外しぶとい。宗人と徐行にこちらへ援軍を回すよう伝える。田舎武者どもが我らの気を、この武士が世を潰す気を逸するとはな。捕まえてやる。やった、宗義の大軍団を撃退したぞ。これも女性の策あってこそだな。今だ、火をかけろ。炎が、やはり家計を仕組んでいたのか。関東は皆と力を合わせ高陵を守り切った。医療の戦いに続いて彼は抜群の働きを見せたのである。今回その功績を認められ孫権から称えられることとなった。孫権の代より皆を陰から支えた名将関東。そんな男が今誰よりも輝く主役になろうとしていた。